また調べてほしい場所がある。エリカのことか。あ、そこも何かあった時には向かうように決めていた場所よ。エドとは合流できなかったけど、あの子が行った可能性はある。わかりました、調べてみます。頼むわ。場所は429の屋上よ。どこかへ向かうようだ。見失うか。今回も収穫はこれだけか。凛子さんに報告はしておこう。その様子だとあまりいい報告ではなさそうだな。エドと合流した様子はなかった。そうか、直接父親のところに向かったのかもな。あの子は父親のことで責任を感じていた。とても強い思いだったから、私はそれが危険だと思った。だからあの子を戦わせなかったのよ。父親の元に向かったってのは合ってるかな。けど理由は違うかもしれないぜ。どういう意味？お前だってエリカの全てを知っているわけじゃないだろう。他にエリカが行きそうな場所がないか考えてみよう。俺だってエリカのことは気になるんだ。ああ、そうするよ。アキトがやりたくねえって言ったんだよ。
その伝え方は悪意しかないよ。成長してるじゃねえか。